ですね。今日は12月24日です、メリークリスマスイブです、これから唐揚げを揚げていこうかなと思っています。っていうかその前に左目がすごい充血しちゃってすごいんですよね。痒い時と痒くない時があって、そうなんですよ、なんだろうとか思っちゃって、そんな感じですけども、ユミはこの通り元気でーす。っていう感じで、コメントをいつもくださってありがとうございます。っていうか、これ100均で買ってきました。っていう感じで、話がコロコロなんですけども、コメントをいただいてありがとうございます。ですね、千鶴子さん、やはりね、っていう感じでダイエットは無理なくお互いにね頑張っていきましょうって感じでね、ありがとうございます。千鶴子さんありがとうございます。そしてイタン・エイコさん、サイコさんかな、ありがとうございます。そしてあゆさん、ありがとうございますね。皆さん噛み切ってくれた反応にすごく嬉しいです、ありがとうございます。藤田由美子さん、ナゲット美味しかったです。なんかフルって書いてあったんだけども何も入ってなかったって感じで、はい、イメチェンしました。年内最後イメチェンです。そしてみかんさんありがとうございます。ありがとうございます。かわいい、あれ照れるな、ちょっと目がちょっと充血してるんですけど。そしてグリショリさんかな、はじめましてですよね。コメントありがとうございます。って感じで顔体操やっています。ありがとうございます。そしてエリコさんありがとうございます。なんか見ていただいてるみたいで嬉しいです、ありがとうございます。そしてヨッチーさんありがとうございます。すごく嬉しいです。これからも末永くよろしくお願いいたします。頑張っていきます。ミッキーさんありがとうございます。ありがとうございます。本当いいダイエット運動になっています。今さっき散歩から帰ってきたばっかりです、ありがとうございます。そしてひろみさんなまってるありがとうございます。なんか初めましてです、ありがとうございます。かわいいだって、ありがとうございます。でも今日目が充血しちゃってありがとうございます。そしてですね、コミュニティで、コメントをくれてる方、千鶴子さんありがとうございます。そしてみかんさんありがとうございます、頑張りました。そしてみちさん、頑張ってください。本当ね、またぜひ覗きに来てください。
よろしくお願いいたします。またね、よろしくお願いしますって感じで。そしてひろみさん、ありがとうございます。これからも頑張って料理作っていきます。これから唐揚げ揚げていこうと思っています。そんな感じで、皆さん、ね、今週もありがとうございました。これからもゆみチャンネル頑張っていきたいと思いますので、皆さん末永く応援の方よろしくお願いいたします。そして良いクリスマスイブを送ってください。そして良いクリスマスをということで、ゆみは今週でこれで終わりです。また来週、来年、来年じゃない、来週、来週よろしくお願いいたします。それでは、また後ほど、失礼します。あ、今日はこれから唐揚げを揚げていきます。こんだけ漬け込んでおきました。今から片栗粉をまぶしてからですね、ちょっと揚げていこうと思っています。それでは入れていきたいと思います。こんな感じで、あーやべ、大丈夫かな、こんな感じで入れていきます。クリスマスですよね。こんな感じでこれから帰ろうと思います。すごい、駅前通りを撮っていきます。これからちょっとしばらく走って、見てください、ホワイトイルミネーションです。あれ、シラ君見てんにしか、シラ君も見てんのね、すごい綺麗だよね、サンタの格好の空です。こんな感じで、なんかすごい人も多かったので車から見ていますって感じです。すごい雪がなんかいきなり降ってきました。こんな感じでこれからお家に戻りたいと思います。これは札幌駅前です。それでは失礼します。おやすみなさい。全然編集終わってません。失礼します。おっと、すごいですね。